忘れられてるから忘れられない工夫をしなきゃいけない。それをやってるかどうか。なんで、忘れられないために何をしたらいいかっていうのも、まずやってほしいことは接触回数を増やすっていうことです。お客さんとどんどん会ってください。で、コンタクトの機会を作ってくださいっていう。で、世界一のセールスマンという方が見える。ジョー・ジラードさん。この方はギネスブックにも載ってるような人なんですよ。世界で一番車を売った人です。その方が何をやってたか、忘れられないために何をしたかと、もうほんと古典的な方法なんですね。毎月手紙を出すっていうことです。それで世界一のセールスマンになっちゃった。